瀬戸のり子さんに今年の参加の意気込みをお聞きしたいと思います。瀬戸さん、意気込みをお願いします。はい、皆様こんにちは。やっとこの原宿の街によさこいで踊らせていただくことができて本当に嬉しいです。3年間全然踊ることができなかったので、今日はもうみんな踊り子たちがワクワクしておりますので、ぜひ楽しんでください。そしてご覧の通りに、ちっちゃい子ども、次の世代です。次の孫たちの世代になりました。こうやって、一つの踊りを通して世代がこうつながっていくことは素晴らしいことだと思います。でここにおりますのは寺本といいまして、この曲を原宿の街を舞台に考えた歌詞でありますので、どうぞ原宿の街ってのはどういう街だということを、ぜひ分かっていただきたいと思います。それから、ラッキー池田さんが振り付けをしてくださったので、みんな張り切って踊りますのでよろしくお願いいたします。ありがとうございました。それでは準備をお願いします。Thank you.